ロビン、おめえとんでもねえ悪人だったんじゃねえか。お姫様に悪いことをしたわ。ビビちゃん、叫ぶな、プリンス。なんだマリモ剣士、やんのか。それよりサンジ、肉おかわり。ああ、まあまあ、人生とは別れと出会いの連鎖。生きてさえいればまた会えることでしょう。私もう死んでるんですけど。ウォーターセブンでは別れと出会いの連続だったわね。あそこではロビンはいなくなるし、ウソップはメリーのことでルフィと大喧嘩しちゃうし、俺すげえ悲しかったんだ。メリー、どなたです？長い航海で疲弊したゴーイングメリー号を修繕するため、麦わらの一味は世界最高の船大工たちが集まる水の都ウォーターセブンに入った。冒険で得た大金を携え、この島の市長アイスバーグが社長を務める巨大造船会社ガレーラカンパニーにゴーイングメリー号の修繕を依頼するが、査定の結果致命的な損傷を受けていることが判明。もはや修理は不可能だと告げられる。ゴーイングメリー号は苦楽を共にしてきた大切な仲間だが、航海を続けるためには新しい船に乗り換えるしかない。ルフィは苦渋の末、このウォーターセブンでゴーイングメリー号と別れることを宣言した。船はよ、乗り換えることにしたんだ。ゴーイングメリー号には世話になったけど、この船での航海はここまでだ。待てよ、そんなお前、修理代足りなくなったのか。違うよ、そうじゃねえ。じゃなんだよ、なんで乗り換えるなんてくだらねえこと言うんだ。メリー号はもう直せねえんだよ。どうしても直らねえんだ。じゃなきゃこんな話はしねえ。お前、一流と言われる船大工たちがもうダメだと言っただけで、今までずっと一緒に海を旅してきた大事な仲間を、お前はこんなところで見殺しにする気か。じゃあお前に判断できんのかよ。お前は船大工じゃねえだろ。これは俺が決めたことだ。今さらお前が何て言ったって意見は変えねえ。いいかルフィ、誰でもお前みてえに前ばっかり向いて生きていけるわけじゃねえ。俺は傷ついた仲間を置き去りに、この先の海へなんて進めねえ。いい加減にしろお前、お前だけが辛いなんて思うなよ。だったら乗り換えるなんて答えが出るはずがねえ。じゃあいいさ、そんなに俺のやり方が気に入らねえんなら、今すぐこの船から。うわっ、バカ野郎だ。ルフィ、てめえ今何言おうとしたんだ。滅多なこと口にするもんじゃねえぞ。いや、いいんだルフィ、それがお前の本心だろう。なんだと。使えねえ仲間は次々に切り捨てて進めばいい。この船に見切りをつけるんなら俺にもそうしろよ。意見が食い違ってまで一緒に旅をすることねえよ。俺はこの一味をやめる。俺と戦え。
俺が勝ったらメリー号はもらっていく。モンキー D ルフィー、俺と決闘しろ。約束の時間だ。ウソップが来るぞ。お前ら船から降りてくるなよ。来た、ウソップ。おじけづかずに来たな。どんな目にあっても後悔するな。お前が望んだ決闘だ。当たり前だ。殺す気で来いよ。返り討ちにしてやる。もうお前を倒す算段はつけてきた。流れ星三連。俺の位置を知らねえ。今までも敵と一緒にするな、ルフィ。俺とお前は長い付き合いだ。お前の能力はよく知ってる。聞いて驚くなよ、ルフィ。俺には8000人の部下がいる。8000人も。お前にそんな部下がいねえことぐらい知ってる。くそ、真面目にやれ。バカバカしいか。お待ちだぞ、ルフィ。これが俺の戦闘だ。仕掛けた罠を使うか。ストップサウンド。あれを攻撃すれば。ナマリゴス。ストップ。足元に気をつけろよ。泣き菱地獄だ。あれを攻撃すれば必殺ノアで地獄。衝撃。バカ野郎、お前が俺に
ってるわけねえだろうが。メリー号はお前の好きにしろよ。新しい船を手に入れて、この先の海へ俺たちは進む。じゃあな、ウソップ。今まで楽しかった。重い。それがキャプテンだろう。迷うな。お前がフラフラしてやがったら、俺たちは誰を信じりゃいいんだよ。船を明け渡そう。俺たちはもうこの船には戻れねえから。やったな。船の名前だったとは。ああ、船だけどよ、俺たちの大切な仲間だったんだ。メリーの話はまだすげえ続きがあるんだぜ。待て待て、その話はまだ後だ。あん時はウソップよりもロビンの方がスーパーやべえことになってんだからよ。スーパーやべえことですか。ロビンに市長暗殺未遂の嫌疑がかけられたのよね。で、市長のとこに行ったらよ、鳩のやつがヒョウになってよ。そんな説明でわかるか。ウソップが一味から抜けた次の日、ウォーターセブンを揺るがす大事件が起き、市長アイスバーグの暗殺未遂事件である。容疑者として名が上がったのはニコロビン。その嫌疑は仲間である麦わらの一味にまで及ぶが、当のロビンはルフィたちの前から姿を消していた。ロビン、どこ行ったんだろうな。おーい、ロビンチュワーン。ん？どうした、チョッパ。ロビンちゃん。ロビン。どこにいたんだよ。探したんだぞ。みんな心配してる。待ってなよ、今そっち側へ回るから。いいえ、いいのよ、そこにいて。私はもうあなたたちのところへは戻らないわ。何言い出すんだよロビンちゃん。あんなの気にすることねえよ。事件の濡れ衣なんて海賊にはよくある話だ。そうね、あなたたちにはいわれのない罪をかぶせて悪かったわ。だけど私にとっては偽りのない記事よ。昨夜市長の屋敷に侵入したのは確かに私。え？私にはあなたたちの知らない闇がある。闇はいつかあなたたちを滅ぼすわ。短い付き合いだったけど、今日限りでもう二度とあなたたちと会うことはないわ。
みんなにもよろしく伝えてね。こんな私に今までよくしてくれてありがとう。さよなら。ちょ、こんなのみんなが納得しねえよ。ちょっと待てよロビンちゃん、冗談やめろ。ロビン、チョッパー、お前ルフィたちと合流して今あったこと全部話してこい。一言一句漏らさずな。本当に言ったのかロビンが。そんなこと全員覚悟はあったはずだ。仮にも敵として現れたロビンを船に乗せた。それが急に怖くなって逃げ出したんじゃ閉まらねえ。落とし前つける時が来たんじゃねえのか。あの女は敵か仲間か。ことが起こるとすりゃ今夜だ。現場へは行く。ロビンを捕まえるんだ。ゴムゴムのいや、下手に突っ込んだら大変なことになるな。すっかり日が暮れたわね。そろそろ行くわよ。夜は長いが気を抜くな。この機会を逃せばもう二度とロビンを追うわけはねえと思え。絶対捕まえてやるさ。門は二つあるみたいだね。任せとけ。行ってみよう。私たちはハッチの門に回ってみるわ。ルフィはどうする？
ちに行ってみよう。首は俺たちフランキー一家がいただくぞ。ルフィ、私はここよ。早く助けて。おいルフィ、俺はここだぞ。ののチョッパー、すぐ助けに行くぞ。
早くこっちも助けてってば。
チョッパー一緒に行こう。おうロケット、よっと、よっ、アオよっ、エメラ、俺の子分ども随分と可愛なってくれたじゃないの。だいぶ手がっちまった。ここじゃ立ち上がれ。ゾロ、こんなとこにいたのか。何やってんだ。見りゃわかるだろ。あそこの変態野郎に手こずってんだよ。ゴムゴムの変態。今さら俺を褒めたって手加減はしねえぞ。ストロングライト。よっ。よっ。よっ。ゴムゴムの。ダイフル。投げよ。海水パンツ。言葉に気をつけなお兄ちゃん。今週の俺は機嫌が悪いんだ。アルティメット。てめえらのヘナチョコ攻撃なんて効くか。子分どもを痛い目に合わせてくれやがって。まだまだ怒りは収まらねえぞ。ゴムゴムの通報を任せろ。アルティメットハンマー。ゴムルフィ、お前はロビンの元へ急げ。俺たちも後から行く。じゃあ先に行ってるぞ。ちょっと待って。はい。
どういうことだ。あいつら、自分戦場にいたフォア大工じゃない。でっかい。まさか、暗殺犯が内部にいたってこと。我々は政府機関、CP9 の諜報部員だ。正義の名のもとに、監視を許可されている。ハビン、なんでこんな奴らと一緒にいるんだ。出て行きなきゃ、ちゃんと理由を言え。ボクサーとセインさんにお別れをしたかった。伝えてくれなかった。伝えたよ。だけど、俺だって納得できねえ。なんでだ、ロビン。突然だが、あと数分でこの建物は炎に包まれることになっている。1階の部屋からじきに火の手が上がる。犯人は海賊だ。そんなこともあるだろう。どけお前。じゃ、私は先に行く。ああ、役目は果たした。ご苦労。急ぐな、ロビン。まだ話は終わってねえ。いいえ、終わり。もう二度と会うことはない。時間つけてやる。肩をつけてやる。我々 CP9 は物心ついた時より政府のために命を使う覚悟と人体の限界を超えるための訓練を受けてきた。そして得た力が6つの超人的大義、六式。よく身に染みたはずだ。世界政府の重要任務を任される我々4人と、たかだか一海賊団のお前たちと桁違いの戦闘力の差が。せっかくだ、最後に面白いものを見せようか。猫猫の実、モデルレオパルド。小人間か。違う。外まで飛べー。